せいたしました。首都カイロベルグプレス2024オープン戦香川オリンピックの時代アートマリアンで開始してまいります。まず守りますライオンズのピッチャーは香川、キャッチャーは川上、ファースト松山、セカンド大西、サード山本大成、ショート新、レフト田川、センター沖鮎、ライト島本。1回の表、アークバリアのまず守りますガイナーズのピッチャーは香川、キャッチャー川上、ファースト松山、セカンド大西、サード山本大成、ショート右、レフト田川、センター沖鮎、ライト島本。1回のまず守りますガイナーズのピッチャーは香川、キャッチャー
香川のためです。ファースト松山、セカンド大西、サード山本大輔、ショート右、レフト北川、センター岡本、ライト島本。